インクラインベンチで、フロントレイズ。フロントとサイドの前の方ですね。前は結構レイズっていうと、下にあるストライドのマシンが大好きだったんですけど、最近はずっとダンベルになってるんで。なんかもうこうやって時短でまとめてやれるものをダウンバーやってる感じです。さっきインクラインサイドレイズやったんで、そのままインクラインベンチ使って、フロントレイズの、これはストレッチで、重さを受けて、一応フロントレイズなんですけど、この手の向きがこういう感じです。なんで、フロントとサイドの、こうやってやると分かるんですけど、分かりますか？このラインですね。はい。サイドでもこの辺は使ってないですね。はい。完全にフロント狙うなら、こういう感じです、ね。はい。ちょっとこうしてるんで、腕がねじれて、サイド、はい、フロント、両方使って。一応3段階で
追い込んでますね。負荷抜けないところで動かしてできなくなったら、ベストからスティッキングポイントを超えて抜けるところまで上げちゃう、はい、1レップ1レップって最後はこう重さが乗るところまで、まあ、最後の余力を出し切るって感じです。ただこれ足はベンチの上に乗せるのがおすすめですね、うん、だって骨盤後傾した方が肩の収縮強くなって足前に置いちゃう、うん、下に置いちゃうと上げるときにこうやって反っちゃうので、うん、基本的に肩はあんまり反る動きは必要ないです、うん、よいしょ。